浜のバラエティチャンネル。これでいいのか。マインクラフト3。注意、読むの面倒なので自分で読んでね。どうも、あえて YouTuber っぽい企画や編集をやってみる、浜倉のお時間ですよ。今回も YouTuber っぽく、動画冒頭で登録と高評価をお願いしてみるのである。皆さんよろしくお願いします。これで本当に登録してくれる人増えるんかねえ？はなはだ疑問に思うが YouTuber っぽいことをやる企画なのでやっておく。それで、今回は何をするの？この前スケルトントラップを回収したでしょ。で、その隣に新しい部屋を作って、そこに自動サボテン畑を作りたいわけだ。で穴掘りをするわけだが、ついでに新しいビーコンも欲しい。エンドにあるビーコン持って帰ってくればいいでしょ。いちいち持ち運ぶの面倒だから新しいのが欲しいんだよ。ということで今回はウィザスケ狩りをやるわけですが、すでに頭は2個持っています。なので頭1個をサクッとゲットして終わりにしたいと思います。まあそれなら簡単に終わりそうだね。よっぽど運が悪いということさえなければすぐ終わるさ。ってことでネザー要塞へいざ出発でございます。あ、違ったわ。こっちこっち。しばらく行ってなかったから忘れてた。ネザー要塞に最後に行ったのっていつだろうね。どのトロッコだ？いつもエンド1しか使ってないから。確かこれだったはず。これで合ってるよ。反対側のトロッコは木村駅だよ。木村も久しく行ってないな。そろそろエイリン先生をネザーの新バイオームに連れて行って、木村の発展に役立つ素材集めをさせてあげたいな。言っておくけど私の家を魔改造させないでよ。あんたが止めなきゃあの人暴走して、私の家にネザーの素材持ち込みそうで怖いんだよ。エイリン先生ならやりかねない。家がキノコだらけになりそうだな。さてと、意外と長いトロッコ旅だったな。久しぶりのネザー要塞、堪能しようではないか。こっちの穴って何だったっけ？懐かしいな。これはブレイズスポナー駅のトロッコを作ろうと思って、ブロックを設置したものだよ。エンドロッドを量産するために、ブレイズトラップを作って、トロッコで直接行けるようにしようとしたんだが、面倒くさくなって途中で放置してある。途中で放置したもの多くない？ここはポジティブに考えよう。まだ終わらせたくない、と。まだ続きを楽しむことができると。都合の良い解釈だこと。納税から夏休みの宿題まで幅広く使えます。それはダメでしょ。ぶわっつ、ぼーっとしていたら体がお熱くなりまする。どっから攻撃されたよ。であれ？ピグリンの頭。今日は野菜推奨デーか何かか。ハロウィンでしょ。ああそうか。そういえばそうだったな。僕そんなにハロウィンに興味なくて気にしていなかった。あいつか、ぼーっとしている僕に攻撃してきたの。人のぼーっとする時間を奪うな。なんか今日だけはネザー要塞も可愛い雰囲気だね。そのまま煮込めば豚とカボチャの煮物になりそうだ。そんなおばあちゃんの味的な彼らの写真でも撮っておくか。こんなのがおばあちゃんの味とか嫌だよ。お前も被るんかい？ウィザスケまでハロウィンしようとは。そのカボチャの中身をいただきたい。ダメだったか。てかウィザスケまでカボチャ被るとか面白いな。って普通に死にそうなんですけど。危ない危ない。ブレイズの弾に当たっていたら死んでいたかもしれん。ハロウィンウィザスケって見たことあったっけ？もしかしたらあるかもしれんが、記憶にないな。てかハロウィンウィザスケに遭遇するとかなかなか面白いじゃん。このネタ、浜倉シリーズにするにはもったいないな。今からでも遅くはない。これ前用の BGM にチェンジだ。ってことで今回はカボチャをかぶったウィザスケを、しばき倒していきたいと思います。唐突に何かが変わった。ふふふ。ここからはいつもの僕だ。紳士様のカボチャ狩りの時間だ。ハロウィンに興味のない奴など切り裂いてやるわい。あんたも興味ないって言ってなかったっけ？
僕の服を切り裂いて抱きついてくれても構わんよ。遠慮しておきます。お前さんもカボチャかぶってないねー。空気の読めない骨は切り裂く。カボチャかぶってても倒すでしょ。それにしてもこの広い要塞内を探すのは大変だ。なんて非効率的なんだろう。ファイアーフォートレスが懐かしいね。そんなこともあったねー。ぜひ頭のご提供を。なかなか頭落とさないな。まあ、こんなもんでしょ。ってこのゾンビはジャックをランタンをかぶっているのか。顔が光ってるねー。そんなもんかぶってっと網膜に異常きたしそうだぞ。目は大切にね。視聴者の皆さんも僕の動画を見すぎて、目を悪くするということがないようにご注意ください。壁とか島を長時間見続ける方は特にね。なかなか頭落とさないね。それ以前にウィザスケとの演歌率が低すぎる。全然出てきてくれないじゃないか。急に叫んで走り出した。ピグリンはゾンビピグリンが怖くて逃げるからな。こりゃ逃げまくりだね。カボチャかぶったゾンビに怯えて逃げるなんて、まさにハロウィンって感じで素敵じゃないか。本人にとっては恐怖しかないだろうけどね。お前さん、行く先々にゾンビがいて大変だね。てかゾンビのいない方に行けばいいのに、近視で見えないんか。ピグリン視力悪い説。また逃げてるよ。まるで君に怒られた僕みたいだな。特に風呂上がりの君はとても怖い。久々のカボチャウィザスケだ。カボチャのウィザスケはレアなのかな。レアだろうがなんだろうが頭を落とさなきゃ意味がない。脇数を少しでも上げるためにゾンビも倒していくか。お、金インゴット持ってた。後でピグリンにプレゼントしてみよう。一足早いクリスマスプレゼントだ。ただでプレゼントはあげないサンタさんだよ。それあげるからなんかくれ。サンタも報酬をもらわんとやってられんよ。ネザーレンザー。ネザーラック4個分の価値と交換とはね。まあいい。そもそもそんなに期待しておらん。期待すればするほど不幸になるのは人生あるあるだ。あ、怒らせちゃった。また面倒な展開に。トリックオアトリート。お菓子をくれない君らの運命はこうだ。ピグリンの悲鳴が。おい、君も一緒に戦ってくれ。さっき金あげただろ。僕らもう仲間だよね。だから一緒に戦ってくれ。逃げやがった。あんたなんて仲間じゃないってさ。そんなところに隠れおってこの腰抜けが。いいもん、僕には十分すぎるほど仲間がいるしな。画面の前の皆様が今日も僕の父欲を応援してくれている。こんな素敵な仲間に囲まれて僕は幸せ者さ。私にとっては迷惑なんだけど。倒しても倒しても頭でないし、そもそもウィザスケがあんまりいないし、そろそろ飽きてきて。やっと出たー。これでやっと帰れる。頭一つだけでこんなに喜ぶとか。マイクラ初心者かっての。これでやっと次のステップに進める。とにかくまずは帰りましょう。まさか頭一つ手に入れるのに1時間かかるとはね。今の状況じゃビーコンもなかなか作れないねー。すごく時間がかかる。ファイアーフォートレス並みに集められればな。なんでわざわざエンドにまで行くの。ちょっとウィザーを使ってやりたいことがありましてね。っていうかエンドに来るんならビーコン持って帰ればいいでしょ。まあ、そう言われると何も言い返せないがね。とにかくだ、僕は二つ目のビーコンが欲しい。ただそれだけだ。このビーコンを持って帰るとかそういうことじゃないんだ。とにかく新しいビーコンが欲しいんだ。それはもうわかったよ。で、なんでわざわざエンドにまで来たの。ちょっと新しいアイテムが欲しくてねー。ウィザーがいないと手に入れられないものなんでね。いや、ウィザーの犠牲となるものが必要なんでね。そっちに行くの？いやー、久しぶりですなー。エンドの遠い浮島に来るのは。ってことで、ここでウィザーを召喚いたします。こんな戦いにくそうな場所で。さーて、お花摘みの始まりだ。あ、トイレのことじゃないよ。さあウィザーよ、エンダーマンを倒しまくるのだ。なんかまた厄介なことが始まったなー。
黒い者同士、ガンガンやり合ってくれよ。僕は高みの見物。おい、あんまこっち来るな。で、何のためにこんなことしてるの？ウィザーが誰かを倒した時、ウィザーローズという花が出てくるのだ。真っ黒なバラで、触るとダメージを受ける危険な花だ。そんな黒木バラを集めるために、エンダーマンには犠牲になってもらうのだ。エンダーマンからしたら迷惑極まりないね。ちょい待てウィザー、そんな遠くに行くな。こっちに戻ってこい。あ、今の判断まずかったかな。完全にあんたが狙われているよ。エンダーマンを狙わず僕を狙っている。これでエンダーマンに弾が当たらん。エンダーマンの群れの中に入って流れ弾を当てるしかない。同じところをぐるぐる回り続ければエンダーマンにヒットしやすいだろう。むむ、これはあったぞ。ウィザーローズを見つけたぞ。本当にバラが落ちてた。ウィザーさん、そろそろ許してくれないか。君の相手は僕じゃなくてエンダーマンなんです。エンダーマンが吹っ飛んでいく。これがスマブラ参戦ってやつか。よしよし、ウィザーローズが集まっていく。エンダーマンから黒いモヤモヤが出てる。ウィザー状態になって継続ダメージを受けているな。で、僕もだけど。てにかいつまでこれ続けるのよ。そんなにウィザーを召喚する機会ってないからな。できるだけ多くウィザーローズを集めておきたいな。お、また落ちてる。当たらなければどうということはない。止まらなければ死ぬことはないのだ。一体、直撃。あかん、段差踏み外して止まってしまった。まだ死にたくない。早く金銀を食べて。輝く金銀の果実。まずい展開ですな。そろそろ倒さないとダメだな。この頭上ストーカーね。我が弓矢で朽ち果てるが良い。僕が朽ち果てそうでございます。てか攻撃をする隙が全然ないぜ。まずい、逆に返り討ちさせ放題だ。逃げろ逃げろ、エンパでワーク逃走。エンダーパール使ったらダメージ受けるでしょ。すっかり忘れていたぞ。こんな状況で勝ち目あるの？非常にテクニカルな戦いをすればなんとか。もうウィザーめっちゃ体力回復してるよ。ニトリ、父を出せ。それで僕にパワーを送る。なんでそうなるのよ。もうそれしかないくらい追い詰められているんだ。一瞬振り返って攻撃して即逃げる。これを繰り返すしかないんじゃないか。とにかく弾の直撃からのウィザー状態だけは避けねば。そんな最悪な状況でございます。何でもいいから僕に力を分けてくれ。だからどうしろと。父でも尻でも何でもいいから。わしゃアンデッド紳士じゃ。ゾンビよりもしつこく蘇ってやるからな。あ、戻ってきた。まったくもう、君がもうちょっとちゃんとしていれば勝てたかもしれないのに。なんで私に責任を押し付けるのよ。僕に胸を押し付けろってことだよ。まだそういうこと言う？金のリンゴより君のニュートンのアップルプル。万有引力で僕の紳士さんの意志も固くなって、勇者の剣になるっちゅうの。わかる言葉で話してくれないとコミュニケーションできないよ。言葉などいらぬ。肉体言語で僕を勇気づけてくれればよかったんだって。バカは死んでも治らない。まあ、多分ロストしたアイテムはないし、ウィザーローズを手に入れたし、今日はもうこれで十分だな。ってことで帰りましょ。ウィザー倒さないの？超面倒くさくないかい？ここで戦うの、あんな戦いやってられんよ。もうあのウィザーはあそこでエンダーマンを倒し続けていればいいんじゃないかな。まさかこんな投げやりな終わり方になるとは。まあまあ、新アイテムゲットしたから収穫はあったじゃないか。ウィザーローズを早速使ってみよう。ビーコン。あと数秒早く行ってくれれば。また持って帰ってくるの忘れた。もういい、寝る。ウィザー戦ハラハラ、黒いバラバラ、死んだイライラ、チャーハンパラパラ、いえや。ご機嫌そうだね。父見てムラムラ。もういいからそれ。いや久しぶりだね、ボート羊くん。ここに来たってことは、海底神殿に用があるの？そうなんですよこれが。ちょっとガーディアンたちにバラの花束を贈呈しようかなって。ウィザーローズを使ってもっと効率よくガーディアンを倒したい。皆さん覚えていますかね？
このトラップの不具合を。もちろん昔作ったトラップより性能ははるかに劣るけど、でも海でガーディアン狩りをするより、この手抜きトラップの方がアイテム集まるぞ。ただ、なぜかはわからないけど、時々ジャンプ力の低いガーディアンが出てくるね。ジャンプがマグマまで届いてないね。てかマグマブロックでダメージ受けないんだね。また新たなガーディアンの謎を見つけてしまったな。マグマをもっと低くしたら？これ以上低くすると、ドロップしたアイテムが焼けてしまう。ここが限界なんだ。ハーフブロックを使って床を上げてもダメだった。アイテムがマグマで消えてしまうね。一晩トラップを放置し続けました。どれくらい集まったかな？相変わらず生き残りがいるな。ということがかつてあったわけだ。すべてのガーディアンを処理できないトラップなのである。ってことはそのウィザーローズを使って、確実にガーディアンを処理しようってことなのね。そういうこと。あれ？おかしいな。おい、ガーディアンがマグマの中を泳いでいるぞ。あれ？本当だ。これじゃアイテムが燃えてしまうじゃないか。前はそんなことなくて、マグマを貫通して下に落ちたのにな。ガーディアンの動きも変わったんだな。マグマを使う方法はやめておいた方が良さそうだ。炎ダメージを与えることはできなくなるけど仕方ないね。まあ、小さいダメージでも時間をかければ、確実に処理できるからね。マグマなんていらないね。ウィザーローズを植えるための土を持ってこなくちゃ。背中に危ないのくっついてるけど大丈夫？大丈夫だけど非常に深い。さてと、ウィザーローズの威力とやらを見せてもらいましょうかね。このバラがあれば。マグマブロックで普通に処理できてる。マジっすか。一体僕は何のために苦労して、ウィザーローズを集めたってんだ。ウィザーローズ必要なかったね。まあ、別にこれでちゃんと処理できるならそれでいいけどさ。なんなんだろうね今回は、あらゆることが僕の思い通りにならないね。計画が全て崩れているな。時にはそういう日もあるよ。もう今日は君のおっぱいを揉んで、終わり口なら全てよしで終わりにしていいんじゃないか。良くないと思います。なんかもう今回の動画、何の動画なのかよくわからなくなってきたから、もう適当に僕がやりたかったことを、脈絡なくやっちゃっていいんじゃないかな。やりたいことをやればいいと思うよ。じゃあ、セクハラは禁止です。ちょっとやってみたいことがあるんで、爆発耐性の防具を作ります。よし。これで爆破ダメージにはかなり強くなった。再びネザーの新媒を埋め。これは古代の瓦礫集めをしていた場所だね。ネザーの地下でブランチマイニングをしていたわけだが、今回は前掘った穴を爆破しまくってみようと思う。なるほど。掘るんじゃなくて爆破で探すのね。でもまだ TNT は量産してないでしょ？ TNT がなくても羊毛があれば爆破できるじゃありませんか。あ、そうか。ベッドを爆発させるのね。壁とか島作りのためだけに羊毛を集めていると思ったら、それは大きな間違いですぞ。それ以外の用途に使うためにも羊毛を日々集めて。壁を作るのが大きな間違いだと思うんですけど。少子化が食い止められるんじゃないかってくらい、ベッドを作りまして、金のブーツから爆破耐性ブーツにチェンジしまして、これで準備は完了でございます。火炎耐性のポーションも飲んだし、そろそろ行きますか。やったことないからちょっと怖いな。もうちょい近づいても大丈夫か？痛いですねー。でも普通に耐えられます。ネザーラックが一気に吹き飛んだね。これだけ一気にたくさん掘れれば、古代の瓦礫はすぐに見つかるんじゃない？そうであることを願う。よし。次行ってみよう。あ、出た。いいですねー。あんな位置にあるのは、普通に掘っていたら見逃すだろうな。やはり古代の瓦礫探しは爆破でやるべきだな。この調子でどんどん爆破していこう。全然出てこないね。僕の想像と全然違うな。あんだけ一気にネザーラックを吹き飛ばすんだから、
もうちょっとポンポン出てくるんじゃないかなって思ったけど、そう簡単にはいかないようですな。ネザライト集めは想像以上に過酷な作業が必要になりそうだ。相当爆破しまくらなきゃいけないだろうね。羊毛と木材を休憩所にストックしておいて、後で爆破作業をできるようにしておこう。それにしても今回もうまくいかんですなぁ。やっぱりビーコン欲しいですなぁ。せめてあと一つくらい頭手に入らんかな。また頭集めが始まってしまうのか。頭を落とさない白い骨には興味ないぞ。去りたまえ。頭集め中グレイズが結構邪魔になるから、スポナーの周りは明るくしておこう。こんな風にシーランタン置けば脇が止まるだろう。やっぱ少しくらいは脇場の拡張をやった方がいいかもな。確か十字路はやりやすかったよね。ここなら簡単に拡張できるし、ウィザスケも倒しやすい。ってことで拡張します。この作業やるの何年ぶりだろう。懐かしいですな。今じゃネザー要塞の拡張は、普通に他の方々の動画でも登場するようになったけど、あの当時は情報も少なくて探りでやっていたな。本当に湧くのか確かめながら少しずつやってたよね。あとは邪魔なネザーレンガを削り取って。これでベースが完成ですな。広いところに湧いてくれると戦いやすい。やっぱ十字路拡張はいいですな。で、ここから上3ブロック、下3ブロック開けて、さらには基礎を追加できるんだったよね。そうそう。ってことで作っていくよ。やっぱ戦いやすい場所を選んで拡張するのがいいね。通路とかも拡張できるけど、まずはこの十字路を優先的に拡張したい。人の楽しみを邪魔するんじゃないよ。今は脇層拡張を楽しむことに専念したいの。はい、終わった。圧倒的ブロック不足。全然足りないじゃん。石取りに変えるのめんどくさいな。シューカーボックスでたくさん持ってくればよかったじゃん。今日は作業がうまくいかんですの。ちゃんと湧いてくれるよね。久しぶりすぎるからちょっと心配になってきた。それだけはちゃんとチェックしておこう。あ、ちゃんと湧いてるね。うむ。しっかり拡張できておる。って湧いてるの白スケばっかじゃんか。頭落とさない白い骨には興味ないってば。ここは君たちが来るべき場所じゃない。ご退場願おう。そしてウィザスケは頭落としてくれ。石炭だったねー。もっともっとウィザスケ湧いてほしいですな。なんで今日は白スケばっか湧くのか。ただただ運が悪いよね。まあとにかく、ちゃんと湧くということは確認できた。今日はもうこれで十分だろう。あとは動画外でコツコツ集めておきます。頭集めの邪魔をするんじゃないよ。後では牙に天井つけてもうよ。よかったらチャンネル登録、高評価をお願いします。コメントもぜひ書いていってくださいね。何か嫌なことがあった時は、コメント欄でみんなのコメントを読んで、ほっこりする紳士でございます。嫌なことがなくても、コメントを読んでニヤニヤしております。平和だねー。